1日で大須の古着屋さんを何店舗紹介できるかという企画で、ここまで43店舗を紹介してきました。今回は大須商店街万象寺通りエリアを紹介していこうと思います。はじめにフルフィルさんを紹介します。こちらは2階に上がったところにある小さなレディースの古着屋さんです。昔一度行ったことがあるのですが、かなりリーズナブルだった気がします。続いて3ピースの大須店です。愛知には一宮市に大型の古着卸売倉庫がありますが、ここはそんなに大きくないです。ただ物量は多いので、掘り出し物を見つけたい方は行ってみてください。次は米表を紹介します。実はあの米表の本店でかなり広く7階まであります。5階より上にブランド古着が置いてあり、5階がレディース、6、7階がメンズとなっています。7階はインポートブランドやヴィンテージがあり、服好きも楽しめると思います。続いてセカンドストリートブランド専門店を紹介します。こちらはセカンドストリートのラグジュアリー系が多い店舗になってます。1階がレディースのプレタ、2階がバッグや小物、3階がメンズとなっています。続いてグリーフルさんを紹介します。こちらはアメリカ古着が多くある古着屋さんで、メンズレディース両方の取り扱いがあります。店員さんも気さくな方が多いので、ぜひ行ってみてください。続いてジェットラグさんを紹介します。こちらは大須ではかなりリーズナブルな古着屋さんで、カジュアルなアイテムが多めです。古着ストリートなスタイルが好きで、リーズナブルなお店を探している方におすすめです。続いてルリエレクールさんを紹介します。こちらは可愛い古着やアクセサリーの取り扱いがあるレディースの古着屋さんです。カジュアルなスタイルにもモードなスタイルにも合わせられるアイテムがあります。続いてスピンズさんを紹介します。こちらは安価でレギュラー古着を取り扱っているお店です。新品の服も置いてありますが、お店の奥の方に古着があるので探してみてください。次はスモールチェンジさんを紹介します。こちらは比較的安価な古着屋さんです。メンズレディース両方取り扱っており、色物や柄物がたくさん揃っているので、色物や柄物が好きな人に特におすすめです。続いてセカンドストリート大須万象寺通り店さんを紹介します。こちらは2階建てで、1階がレディース、2階がメンズになっています。ストリートやデザイナーズなどのブランド古着やアメカジ系のアイテムもあります。続いてハイプさんを紹介します。こちらはデザイン古着を取り扱っているお店です。モードやデザイナーズ系が好きで、古着ミックスしたい人に特におすすめです。続いてスパイクさんを紹介します。こちらはアメカジが好きな人はハマりそうな古着屋さんです。パンティもたくさんあったイメージがあります。続いてファーマーズさんを紹介します。こちらもアメカジ系の古着屋さんです。アメカジが好きな人はぜひ行ってみてください。ということでパート4では13店舗を紹介しました。万象寺通りエリアは大須のメイン通りなので、近いところにお店が集中しています。そのおかげでいろいろ回りやすいと思うので、この動画で気になったお店にぜひ行ってみてください。次回以降も古着屋さんをまだまだ紹介していくので、ぜひ見てください。それではまた。じゃあね。